キューの3時台、マイキューの3時台よ。どうもこんばんは、大塚ひです。今日の動画は僕と佐藤くんがイオンシネマ港北ニュータウンにある映画館でパブリックビューイングしてきた動画の内容なんですけど、パブリックビューイングってのはあれですよね、ワールドカップとかオリンピックとかをこうみんなでわーって見るやつ、ニュースでやるじゃないですか。あれがパブリックビューイングですね。それの映画館でみんなで見ようって、内容はゲームっていう感じのイベントに行ってきました。一応ね、行ってきた証拠にこれか、これブリザードコンベンションの略でブリッツコン、ブリッツコン、ジャパンブリッツコンパブリックビューイングパーティー2018、11月3日から4日って、映画館を夜中丸ごと貸し切って夜中から朝の5時までこのゲーム大会を見るっていう、みんなでっていうのに行ってきたんですけど、まああれですよ、感想から言うとめちゃくちゃ楽しみました。まあいくつかあるんですけど、こうなんだろう、夜中の映画館に行ける普段なかなかないじゃないですか。レイトショーって言っても夜中の1時ぐらいが限度なんじゃないですか。もう僕らは朝の3時4時5時までいられて、すごいね、貴重な体験をしましたよ。それとあと持ち込みが自由、厳しい制限はないですけど、アルコールも持ち込み OK で、食べ物も自由に持ち込み OK だったので、あんま映画館で持ち込み自由なんて聞いたことないんですけど、すごいね、背徳感をこれはね味わいますよ。映画館でポテコを食べるみたいなことが可能です。あともらってきたものがこの冊子、これはフリーペーパーですけど、ゲームスターってフリーペーパーもらいました。裏の広告が C4 なんですけど、それとステッカー、ブリザードのステッカー、ディアボロとハースストーンとオーバーウォッチとブリザードのロゴのステッカーですね。これ嬉しいですね。ちなみに、あれなんですよ、入場料が1500円なんですけど、2時間ぐらいの映画で1800円ですから、朝まで、朝の5時まで入れて1500円は結構破格じゃないですかね。それとね、お土産にね、これ、これをもらいました。スティールのマウスパッドなんですけど、名前が QCK ってやつなんですけど、これね、あの QR コードでアンケート出すと全員にもらえますよって言ってたものなんですけど、まあ簡単に言えばお土産ですね。これもね、めちゃくちゃ僕と佐藤くんで行ったんですけど、これもねめちゃくちゃ嬉しくて、 Amazon で調べるとこれ一応1800円でしたから、もう完全にペイできましたよね我々。でまあ見るのはオーバーウォッチのタイトルとハースストーン、どっちか同時にやるので、もうみんな好きなシアターで、シアター1かシアター2どっちかで見てねみたいな、すごい映画館丸ごと貸し切ってるから、そういうことが実現できてね、面白かったですよ。また上の方に行くと、なんだっけ、 あれですね、任天堂スイッチ版のディアボロ3がプレイアブルで体験できるよみたいなのがあったり、あとフラッシュオプスのブースだと豪華ゲストと一緒にオーバーウォッチが楽しめるみたいな とこもあったり、あと軽食も無料でしたね。すごい、これ全部行ってないんですけどね。そう、僕らはずっとシアター1のオーバーウォッチの世界大会のとこをずっといたんですけどね、ハースストーンも一応シアター3の方でやってたみたいです。でまあめちゃくちゃ楽しかったんですよ。どんぐらい楽しかったかというと、一応朝の5時までってケツが決まってたんですよ。もう朝の5時までに試合の決着がつかなくてもみんな
ごめん映画館から出て行ってっていう初めのルールだったんですけど、それの予言通り、あの朝の5時までには、決勝が終わってなくて僕らは出て行ったんですけど、それでも全然満足できて、誰もブーブー言う文句言う人もいませんでした。でね、あの映画館のキャパが500人ぐらいなんですよ。確かチケットの枚数が500名までだったんで、だと映画館のキャパも同じだと思うんですけど、全然ね人少なくてね、ガラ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 なの、ガラガラですね。あれは映画館、普通の映画やってるとしたらガラガラでしたね。100人ぐらいかなあれ。その100人がオーバーウォッチの方とハースストーンの方で分かれるから、まあ、結構かなり映画館の規模は少なくなりますよね。まあ、パブリックビューイングなので、やってる内容は全然インターネットで見れるものを流してるだけなんですけど、だったら家で見ればいいじゃんみたいな考えの人もいると思いますけど、こう自分の好きなゲームのタイトルが映画館のでっかい画面で流れて、それを好きな同志たちと一緒にうわーって見るわけですよ。うわーザリア強えみたいなこと、もう大声でね、夜中大声でこう観戦できるから、もうめちゃくちゃ楽しかったですよ。僕と佐藤くんはもう超満足で、あの後にしました映画館を。だからね、人数が少なかったのも多分告知だから知ってる人がいなかったと思うんですよ。ああそんなイベントやってたの、俺も行けばよかったみたいな人が後から多分絶対出てくるんで、これねもうちょっとあの広報 PR をしっかりしたらすごいねイベント的に化けるんじゃないかなと思うんですけど、すごいね満足するイベントだから、いろんな人に知ってもらいたいと思いましたっていう内容を今から流すんで、今ので大体説明できましたかね。その神奈川の映画館でパブリックビューイング、ゲームイベントのパブリックビューイングを僕と佐藤くんで行ってきて、めちゃくちゃ楽しくてお土産までもらえた、そんな映像です。どうぞ。こんなもんか。こんにちは。こんばんはか。こんばんは。お疲れです。今日は佐藤くんとゲームイベント、パブリックビューイングで、オーバーウォッチの世界大会を見るために、今川崎に来ております。それで朝までオーバーウォッチとハースストーンの大会を、ブリザードのオフィシャルの大会を見ようということで、朝まで映画館でゲーム見まくりますって日です。今日は完全にやらかしちゃいました。マイクを DJI のフレキシブルマイクにモフモフつけたやつ、あれを忘れちゃいました。とりあえずドンキホーテへ向かって、飲み食い持ち込み自由なんで、映画館ですよ、映画館に持ち込み自由なんで、とりあえずドンキホーテで食べ物飲み物買ってきます。ああマイクを忘れるとはやってしまいました。結構ね SD カードとかバッテリーとかマイクとかそういうの抜かりないと自分では思ってたんですけど、反省します。持ち込みが自由だからドンキホーテで飲み物と食べ物を買いましょう。こうなんでしょう、友達の家に朝までとかじゃなくて映画館で朝まで飲み食いできるってことだから、そういうことを考えて今まで食べ物とか飲み物を持ち込んだことはほぼほとんどの人はないと思うから、ちょっと悩みますね。何が映画館に合うか合わないか。とりあえず手始めにビーフジャーキー。すごい、これアーモンドチョコの大箱初めて見た。大箱じゃなくていいんだけどな。ここはでかいものがいっぱいあるっぽいですね。豚屋さんみたいな。あ、キャベツ太郎、キャベツ太郎買ってるか。こういうイカとかスルメ系はなんか匂いが中で怒られそうだからやめときましょう。本当に食べ物大丈夫なんだよね。朝5時まで映画館に缶詰になるから眠気覚ましでフリスクみたいな。ポテコは外せない。
と思う。 YouTuber 必須お菓子。お菓子はこんなもんで、まあ、あとは飲み物ですね。飲み物飲み物。お酒ってありなのかな。普通の映画館でもお酒販売してますよね。とりあえず買ってダメっぽかったら飲まないでおこう。本日一緒に観戦する佐藤君がまだついてきてないっぽいです。とりあえずこれでフィニッシュです。カード1回で、はい、かしこまりました。キャッシュのカードが今調子悪っぽいですね。ドンキの上りの入り口エスカレーター、ん？ドンキの上りのエスカレーターは分かるんですけど、下りのエスカレーターが全然分かんない。無印とかいろいろ入ってるっぽいけど、これがイオンシネバ、イオンシネバ、イオンモールなのかな。なんかやってなさそうなんだけど、あれがある、ウォールがある、アウトドアのウォールが、あー映画館あるからここっぽいですね。イオンシネマ広北。このまま映画館のとこ登っちゃえばいいのかな。ドーン。来た来た来た。7階。めっちゃ重たい。早く佐藤君来ないかな。問題はあれっすよね。マイクがないから音がなんか大会だからゲーム大会やっぱ音割れしそうだから怖いですね。なんか全然夜のレイトショーっぽい雰囲気だけど、あでも客層があれですね。客層があれですね。すごい、本当にやってるかどうか怪しかったけど、ちゃんと受付やってます。すごい、ヒカキンが買ったあの本の本ってなんだっけ、日本語だとなんだっけ、テーブルテニスゲームか、テーブルテニスゲームの現代版のやつが、実機が置いてある、初めて見ました。服にベタって貼ってこう自分のニックネームを主張するんでしょうね。すごい、ハースストーンのボス来てる。目を見せてください。さっきから流れてる BGM はハースストーンなのかな。シンプルなやつ、これ2万ちょいぐらいなんですね。だいたい今一ノ瀬さんと同じやつある。オーバーウォッチワールドカップ。T シャツ取らせてもらっていいですか。あ、すいません。こちらでよろしいですか。これは非売品なんですよね。あ、そうです。そうですよね。ありがとうございます。ようやく映画館の中。映画館貸し切って見てるのはオーバーウォッチの最新トレーラー、マクリートと、なんだっけ、ド忘れした、昨日発表されたキャラ、めちゃしこキャラ。すごいな、映画館の中でガンガン撮影が OK っていう。人は超少ない。こんなもんすよ。キャパが500人らしいけど、これはいいな。
もう今日は朝まで映画三昧。のイベントをやっているビアブリックのゼロと申します。本日よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。拍手でお迎えください。じゃあどうぞどうぞ前の方に来ていただきまして、では、星見選手から順番に自己紹介と本イベントの意気込みなどお聞かせください。はい、こんばんは、グリーンニュースの星見です。本日は夜遅くから参加いただきありがとうございます。オールナイトイベントということなので、一緒に朝まで盛り上がっていければと思います。本日はよろしくお願いします。プレイしやすいんですよ、はい、そのハック&スラッシュっていうジャンルなんですけれども、はいはい、初心者の方でもすごいプレイしやすい内容となってますので、もう RPG 好きの方とかはぜひ触っていただければと思います。いいですね。最後まで目いっぱい楽しんで帰っていただければと思います。ジャパンブルズゴーパブリックビューイングパーティースタートです。しました。いよいよオーバーウォッチワールドカップ2018デイツ、イギリスがまだまだありますね。これマイキーへの3時代、マイキーへの3時代だ。いや、韓国もちょっと釣られちゃってましたね今の。